皆さんこんにちは。ハードリセットインフォチャンネルへようこそ。今日の動画では原神でサウンドエフェクトの音量を簡単に変更する方法をお見せしたいと思います。まず設定に受け次オーディオに進んでください。ここでオーディオバランスに行きます。ここにサウンドエフェクトの音量があり、スライドすることで簡単に変更できます。以上です。ご覧いただきありがとうございます。いいねを忘れずにお願いします。チャンネル登録して次の動画でお会いしましょう。さようなら。